教えてくれた、あなたの枕編むまで私希望も編めない不器用だった。あなたと口づけしてから私口紅買うのが楽しくなった。あなたの広げた両手の中で羽ばたく小鳥になれる気がした。あと一つだけ一つだけ教えてください。涙はどうすれば止まるのですか。あと一つだけ一つだけ教えてください。涙はどうすれば止まるのですか。初めて地図帳指でたどった。あなたにさよなら言われて不意に横断歩道の長さ感じた。心に